始まるよ。今年で YouTube デビュー6周年。
スマホか、タブレットで見てる人は、下のボタンをクリック。パソコンで見てる人は、上のボタンをクリック。それでは、また次の動画で会いましょう。ご視聴、ありがとうございました。